で、こちらなんですけれども、現在もね、約70万人というね、避難を余儀なくされている方々がいらっしゃるということなんですね。で、人災の側面を指摘する声も上がっているということで、これは、非政府組織 NGO のインドネシア、環境フォーラムというところが発しているんですが、被害拡大の主な原因は異常気象ではなく、森林破壊だとする声明を発表したということなんですね。結局、その自然のサイクル、自然の循環の、それが破壊されているということから起こってきている。これはもう明らかに地球からの、メッセージ、警告、アラートということなんですね。で、もうこういうことがもしかしたらもっと他の世界の方でも今後出てくる。そしてもういよいよ人類に変わらなければいけないということを気づかされているっていうね、それに私たちは気づいていかなければいけない、変わっていかなければいけない、もっと地球と、コネクトして、そして新しい地球を作っていかなければいけないというところに来ているんですね。